われたのかしら。わしにもまだまだ先が。最後のおしまいにしてやるぜ。レオン様、かの者に力を。これこそが。聞いてくれレオン。確かに我々には兵が。レオン、立場が違うのだよ。どちらの方法。お前たちはお前たち。レオン様、やめておけ。はっ。ねえヘルウィン、
帝都に向かうつもりだ。ついに。でも大丈夫かな。帝国を説得しなければ。確かに。帝国がよし、帝都に向けて出発だ。この調子で頑張るわね。聖剣ラングリッサーを得たエルウィンたちはレイガルド帝国との和平を目指し、
いかなる力であろうと扱いこなしてみせよう。